ジェシカ様、見ていてください。邪魔はさせん。また剣の腕が上がったわ。私についてこれるか。何とぞ政権を。
まだまだ知らないことだらけだよ。陶器の渦よ、巻き起これ。先へは進まず。こんなはずじゃ。これでも全盛期には程遠いか。負けるわけにはいかない。
邪魔はさせん。何の旋風よ、切り裂け。まだまだ上を目指します。これこそがラングリッサーなのね。間に合わなかったか。聞いてくれレオン。ラングリッサーがこちらにある以上帝国に勝ち目はない。これ以上の戦いは無意味だ。確かにラングリッサーがそちらの手に渡ったのは痛い。だがそれだけで勝てると思うな。我々には陛下がおられる。